昔々のことじゃった。ある山奥にヤゴというじいさんが一人で住んでおったそうな。ある日、じいさんは一人で山に薪を拾いに出かけたそうじゃ。皆さんこんにちは。ヤボフリーライフです。本日もよろしくお願いします。仕事がね、最近ちょっと忙しくて、キャンプ車中泊はおろか、焚き火すらね、できてないような状況だったんですよ。で、今日この撮影してる日は、たまたまちょっと大きめの案件が一つ片付いて、めっちゃ気分も良かったんで、ちょっとね、焚き火でもしてみようかなっていう流れです。僕が一番よく使うギアはナタですね。ナタ一本あれば大抵のことはなんとかなるっていうぐらいアウトドアで欠かせないほぼ無敵のツールです。あ、股が割れた。全然無敵じゃなかったですね。仕方ないので火種にしちゃいます。こちらも火種。こんなもんがね。生卵を胸肉1枚一人で食べきらんかったですね。ささささ。よいしょ。これはちょっと置いとこう。よいしょ。炊飯器。よいしょ。刺さるかな。ガリガリガリ。よし、刺さった。よいしょ。まず皮の方から焼きましょうか。よいしょ。よし、箸完成。油が出てきたよ。で、ちょっとこれは火が通りそうにないんで穴を開けとこう。よいしょ。間に今日もジャック・ダニエル。OK。いただきます。鼻水出た。油もいい感じで抜けてうまい。
焦げ。うん。あかん。もうちょい。はい。取れてないじゃん。バカ。鶏飯完成。実はすでにお酒も回っちゃってあんまりたくさん食べる方じゃないので、もう撮影も食レポもグダグダです。混ぜ混ぜ。ところで最近大きな山火事って発生しましたよね。キャンプとかアウトドアが流行ってますけど、これからもね、末永く楽しむためにタバコとか焚き火の不始末には十分気をつけて、完全消火の姿勢でやっていきましょうね。超うまい。超うまい。っていうか、避けておいたゆで卵食べ忘れました。マジうまい。